こんにちは。はじめまして。私はフォニタンボトと申します。私は北スラベシの SMK Negeri 6 Manado の日本語の教師です。私はマナドに住んでいます。どうぞよろしくお願いいたします。皆さん、今私はですね、マナド湾に説明したいです。はい、ここはですね、西部です。はい、この周辺はですね、この海岸ですね、いい天気ですなら、大抵夕日があります。今、私は望みますね。今も夕日を出ますね。皆さんしてくださいね。この周辺はですね、マナド人のために有名なの家はね、メガマスのアレアです。マナド人口ですね、メガマスですね。有名なのアレアです。散歩のアレアです。スポーツのアレアです。自転車とか、バドミントンとか、ジョギングとかここでします。あそこはね、橋があります。新しい橋です。その橋の名前はスカルノ山です。スカルノ橋はですね、名前はですね、一番目のインドネシアの大統領の名前から出ております。皆さん、あれはね、島です。山形ですね。だからガツカさんじゃない、島だけ。その島のそばにブナケン島です。ブナケン島はですね、有名なです。どうしたの？どうして有名な？ブナケン島はね、海中公園です。海中公園きれいです。インドネシアとか、世界のブナケン島の海中公園有名なです。このことは皆さん聞いたことがありますか？ちょっとね、皆さん、今ですね、パンデミので、それからその島はですね、少しの静かな観光者訪問します。